この選手に熱い視線が注がれています。プレミアリーグの最多得点も更新できるでしょうか。 EATV でご覧ください。スタジアムは素晴らしいコンディションになりました。今日の舞台はセントメリーズスタジアムです。実況は私西岡明彦、解説には福西崇史さんを迎えしています。プレミアリーグのこの一戦、サウサンプトンがアーセナルを相手にします。サッカーファンにはたまらない組み合わせですね。キックオフが待ちきれません。1対1です。プレーは続いています。さあどう動いてくるか。これはナイスインターセプト。アーセナルは序盤から先制のチャンスでしたが惜しかったですね。今のは相手のキーパーを褒めるしかないでしょう。しかし相手ボールになりました。一旦ディフェンスですね。ここでなんとかボールに寄せてきました。こういう選手が注目を集めるのは当然でしょうね。堂々の存在感です。やはり得点ですね。あと1点で最多得点記録タイなんです。ここまでのおっと裏を取りに来ました。コーナーに逃れます。タックルが決まった。ドリブルで運びます。決まった。キーパーが見事にセーブしました。さあ一気に仕掛けるか。サカからの絶妙なスルーパス、止めた。キーパーのスーパーセーブ。コーナーからエリア内へ。コーナーキックにヘディングで合わせましたがボールを下に落とせませんで。前半が終了いたしました。さあ後半開始。アーセナルがボールを動かします。アーセナルの次の試合ですがいかがでしょうか。次はマンチェスターシティです。プレミアリーグでの対戦ですね。試合終了まで残り時間は30分です。サカ、ボールが前に運ばれてきました。さあどうする。危ない位置でしたがタックルでチームを救います。シュアート・アームストロング、パスをつないでチャンスを伺っています。お互いに我慢のしどころでしょうか。ゴールが空いています。ゴールだ。キーパーがポジションを外していた。無人のゴールってどういうことなんでしょうか。これは外しようがないですね。さてアーセナルボールのキックオフです。ボールを前に運びます。サウサンプトン、ボールをうまく動かしてチャンスを狙います。これは危険な場所です。フリーキックですが壁を越えて直接ゴールを狙えます。交代選手がピッチの脇に待機しています。直接ねじ込みました。素晴らしいゴールです。いやー鮮やかなフリーキックでしたね。壁を越したあたりからアウトサイドに向けて軌道が変わっていきます。これはキーパーもノーチャンスでしょう。ドリブルで侵入していきます。クリアしてピンチをしのぎます。マルティン・ウーデゴール、スペースに見事なスルーパス、フィニッシュ。終盤に巡ってきた絶好のチャンスでしたがものにできません。
このボールは直接相手の選手へ。ボールを前に運びます。止めた。しかしボールが手についていない。どう、試合終了です。アーセナルが敗北を喫しました。調子があまり良くありませんでしたね。2点差での敗北で選手たちも悔しい思い。さあ前半